さあ、フォワードですね。まずはトップ。ここは山本選手か、まあ、有田選手か。まあ、もうここの二択だと思うんですけれども、やるべきことというのはですね、もうゴールを取ることだと思います。やっぱもうここが最重要なポイントだと思います。まあ、もう有田選手はですね、今まで J1 神戸でデビューして、まあ、3年目にはですね、J2 の愛媛でキャリアハイの14ゴールを決めているようです。宮崎に加入した園田選手、そして八戸に行った茅沼選手、この2人でもですね、ユナイテッドをですね、昇格するさせるまでのゴールというのは奪えなかったので、今度こそですね、山本選手と有田選手にはゴールを量産してほしいと。有田選手にはキャリアハイの14ゴールをもう超えるというところを目指して、やってもらえればなと思います。山本選手も、ね、もうあのアグレッシブな仕掛けであったりとか、思い切りのいいシュートっていうところはですね、昨シーズンの後半戦もうかなり魅力的に皆さん映ったんじゃないかなと思います。なのでこの2人がですね、ぐんぐん引っ張っていってくれればなと思っております。そしてですね、やっぱり鹿児島のゴールゲッターといったら忘れてはいけないのは米澤選手。左サイドのウイングでよく出場します。鹿児島でのですね、2シーズンでですね、9ゴール上げてるんですよね。もうそのコンスタントにですね、ゴールをですね、上げて、ここがですね、あのユナイテッドの強みになってました。ただ、松本山雅であったりとか、愛媛であったりとか、超強化してる岐阜とかいますかね。もうここと争っていくためには、もう米澤選手、9ゴールだけじゃなくて、その上2桁目指してやってもらいたいなと思います。そしてですね、まあ、このゴールゲッターたちが本領を発揮するためにも何が重要かといえば、まあ、前線のコンビネーションを生み出す五稜選手であったり牛の浜選手の活躍だと思います。五稜選手はですね、ドリブル、センタリング、ラストパス、そしてシュート、いろんなところでですね、もうあの攻撃力を発揮してくれる選手でした。五稜選手とですね、同格クラスのですね、もう活躍をしてくれてた牛の浜選手なんですけど、昨シーズン怪我でずっと戦列を離れていたんです。この選手がですね、復帰すれば何よりも大きな補強だと言われているぐらい、五稜、牛の浜、この鹿児島が生んだチャンスメーカーの活躍、もうぜひ注目していっていただければなと思っております。